皆さんこんにちは、アクレプチャンネルのメラです。こちらはうちで飼育しているヴァンパイアクラブの飼育容器なんですけど、前までは6匹ほどいたんですけど、今は2匹ほどしかいません。なので新しくヴァンパイアクラブを3匹買ってきました。こちらが買ってきたヴァンパイアクラブになります。こちらをねちょっとお見せしていくんですけど、まず左側から、左側のヴァンパイアクラブはボディが白くてハサミが赤っぽい子になります。これはこれでね、また綺麗なヴァンパイアクラブですね。いい感じですね。次は真ん中のヴァンパイアクラブになります。こちらは紫色のハサミを持っていてオレンジ色の体をしているヴァンパイアクラブですね。こんな感じでね、いい発色をしていてなかなかいい感じになっております。で最後がこちらなんですけど、動画だとねちょっと分かりづらいんですけど、ちょっとね体の部分が水色というかそっち寄りの色をしています。それにハサミもクリアレッドみたいなカラーをしています。これもねなかなか綺麗だったので買ってきました。ではね、ヴァンパイアクラブを新しい飼育容器に入れていきます。まあこんな感じでね、ピンセットでちょっとずつね入れていきます。まあ、こんな感じで入ってってくれました。まあ、ヴァンパイアクラブね動きがね早いんですよね。次2匹目入れていきます。こんな感じでね動きがねカサカサしています。次3匹目になります。まあ3匹目もねこんな感じで、こんな感じでいい感じに入ってくれました。まあこれだとねちょっとあっけないと思うので、最後にね餌を与えていきたいなと思ってます。与えている餌はコオロギの SS ですね。こちらをね与えてます。今回はヴァンパイアクラブ3匹買ってきたという動画でした。この動画が良かったなと思う方はチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。今回はこの辺で動画の方終わりにしようと思います。それでは皆さん次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。